さんどうも、橋本でございます。今日からベートーベン交響曲第3番第3楽章の解説に入ります。第3楽章はスケルツォの楽章で、もう他の楽章に比べても極めて難しくなっていますし、もうベートーベンの交響曲の中でも弾くのが難しい曲のうちの一つに入ります。特にポジションをどのように取るかっていうのをあらかじめ把握しておかないと、インテンポで弾くことは非常に難しい楽章になっていますので、ポジションにとことん重点を置きながら解説していきたいと思います。1回目の今日は冒頭から69小節目までを解説していきます。冒頭は4分の3拍子アレグロビバーチェで入ります。で、3拍子になっていますが、もう大きく速い一つぶりで振るというふうに考えてください。でベースは14小節目から入ります。で、最初ボーイングですが、ダウンから入って弓順で弾いていただいて構いません。ここからポジションを説明していきます。最初のベイはハーフポジションからスタートして構いません。で、その後の18小節目のアスを、ゲー線を使うのか、デー線を使うのかが非常に判断が分かれるんですけれども、ここはあえて跳躍を取って、デー線で取っていただきたいと思います。で、ゲー線でまとめて取ろうとすると、そのアスで、その次の19小節目のゲーの開放をかえってピアニッシモを外してしまう可能性がありますので、跳躍はきついんですけれども、ここはデー線を使って取っていただきたいと思います。もう一度ゆっくり弾きますと、で、ゲーをデー線で取って、で、デーは開放を使っていただいて構いませんので、ここまであとはハーフポジションでまとめて取ることができます。続いて21小節目ですが、ここからのデーからデーの跳躍は嫌でもここは跳躍して取らないといけませんので、1、4と取るようにしてください。で、ゼーとベーを1、1と取った後、再びベーを4で取って、またゼーとベーを1、1と取ります。もう一度弾きますと。あとはもうゲー線でまとめて取ることができます。で、今、アーを1で取ってますけれども、次の小節のベーは、で、第2ポジションを使って1で取って、あとはポジションを変えずに、で、最後のこのゲーはデー線で押さえて取っていただきたいと思います。あとはハーフポジションでまとめて取ることができます。で、その先の29小節目から弾きますと、で、ゼツからツェに移るところで2、2と取ります。もう一度弾きますと、半音進行になっていますので、第1ポジションとハーフポジションを中心にまとめて取ることができます。最後にもう一度14小節目から今の場所まで近いアングルからゆっくり通して演奏します。41小節目からですが、ここからのボーイングはピアニッシモになっていますので、ダウンを起点に弓順で弾いていただいて構いません。51小節目はゼーがアクセントがついていますので、ダウンから入って、次の小節をアップからの弓順とします。このような形になります。で、55小節目もデーをアクセントがありますので、ダウンから入って、56小節目はここだけアップアップとして、また57小節目をダウンを起点に弓順で弾いていただきたいと思います。55小節目からのポジションを説明していきます。デーは開放を使って、で、次の56小節目の最初のゲーも、ここも開放を使っていただいて構いません。で、ポジションは変えずにフィストを2で取って、ベーまでを第2ポジションでまとめて取っていただきたいと思います。で、その後はゲーを開放に取っていただいたり、で、ハーフポジションに戻して S を1で取ります。59小節目のデーは開放を使っていただいて構いません。第1ポジションで取った後、ゲーを開放で取っている間に、次のデーはデー線に跳躍して4で取ります。で、4、4と取った後、その後1番5で言いますと、2、1、2、2、4で、デー線に移ってアーとベーを2、4と取ります。3拍目のフィスで第2、第3の中間ポジションに戻して、1で取った後はポジションは変えません。で、ゲーをデー線で押さえて2で、デー、S をアー線に移って2、4と取ります。で、デー、チス、デーの繰り返しは2、1の繰り返しで取ります。
ここまでこのような形となります。最後に55小節目から今の場所も近いアングルからゆっくり通して演奏します。今日はここまでとさせていただきます。第3楽章は全体を通してインテンポで弾くことは非常に難しい楽章になっていますので、初めて演奏される方も演奏経験がある方もまずゆっくりしたテンポから練習するようにしてください。ゆっくりしたテンポから左手の動きを覚えるという練習から徐々にテンポを速くしていただきたいと思います。第3楽章1回目の解説はここまでとなります。解説動画のリクエストはございましたらコメント欄にどしどしお寄せください。チャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次回。